素晴らしい教育長がいらっしゃいました、玉津先生です。彼が教育長の時代に石垣八重山教育委員会の子どもたちは成績が万年6位、最下位の6位、6位というのは沖縄県は6つに分かれているからです。教育事務所が万年6位が実は2位に上がりました。それほど教育に熱心で成果を上げた教育長玉津先生がいらっしゃいました。玉津先生は当時中国の尖閣への脅威が大きなものとなってきました。子どもたちもぜひ知るべきである。ということで尖閣のことを詳しく書いた教科書、中学校教科書を選びました。まあ、先生が選んだわけではなく、いろんな委員の方々が選んだわけです。ところが左翼の方々、共産党系の教員、校長の方々、そして琉球新報、沖縄タイムズは、そのような中国の脅威を知ることはタブーらしいです。ということでその教科書採択に新聞を挙げて大きく反対をしました。恥ずかしながら沖縄県の唯一国立大学、琉球大学の先生何人もが記事を書きました。全て玉津先生を弾圧するような内容です。これを毎日毎日琉球新報、沖縄タイムズは流し続けました。しかしながら他の本土の新聞を見てください。例えば産経新聞、全く逆の意見を、それも全国に有名な記者が書いています。私は当時この2つの新聞を読んで、沖縄の新聞がいかに捏造しているか、そして唯一の国立大学である琉球大学の一部の共産党っぽい先生たちが何という新聞社の見方をしているのか愕然としました。これが現実に起きた内容なんです。そして玉津先生は苦しめられてかなり精神的に参りましたけども、結果的に良き教科書が採択され、石垣は子どもたちは正しいことを学ぶことができ、そして成績もですね、小学校の成績が県内6位、最下位であったのが今は2位に上がりました。実はこの2位に上がったということも、琉球新報、沖縄タイムズは全然宣伝しません。日久喜玉津教育長、玉津教育長の教育方針で6位が2位に上がったとは絶対に書けないからです。琉球新報、沖縄タイムズはいつもいつもある方向で個人攻撃、グループ攻撃を行います。私の知り合い、ある、まあ、県内の大手の、まあ、企業、産業をやられております。そういう方々は琉球新報、沖縄タイムズの怖さをよく知っています。このような活動を見て内心応援してくれます、声をかけてくれます。ところがもし琉球新報、沖縄タイムズが一旦牙を剥いてその企業なり商店なりを攻撃したならば、えらいことになる。それほどの県内での権力を持っているのが琉球新報、沖縄タイムズです。もう少し大学の話をしましょう。昔中国が、まあ、5、6年前かな、4、5年前、尖閣にやってきて漁船を日本の海上保安庁の船に故意にぶつけました。当時は民主党です。そして尖閣という官房長官がいました。その時の衝突ビデオを公開したのが一色正治さんです。そのビデオが公開されるまでは本当に中国の漁船が故意に日本の船にぶつかったのはどうかはよく分かりませんでした。しかしながらインターネットで中国の漁船が故意に日本の海上保安庁の船にぶつかる瞬間が流され、みんな納得しました。その一色正治さん、日本人にとってはヒーローですが、中国の悪いことを公開したということで琉球新報、沖縄タイムズから見れば弾圧の対象です。ある時琉球大学の学生がその一色正治さんを
講演会に琉球大学に招待いたしました。そしてそのような講演会の妨害をするのが、まあ、一部の共産党の方々です。こういうような妨害工作の時にいつもなぜか琉球新報、沖縄タイムズは新聞を上げて抗議があった、抗議があった、悪いことをしているような記事を書きます。全然悪いことをしておりません。事実を公開した勇敢な海上保安庁、元海上保安庁の方を講演会に招くだけです。すべてのことを勉強すべきです。大学生は、彼らは何か抗議があったときに必ずですね、そのような抗議をするような人が増えないようにいつもいつも攻撃をしております。琉球新報、沖縄タイムズは他にもこういうことがあります。いい教科書が大嫌いです。いい教科書はいいんじゃない、いやいや、いい教科書が大嫌いなんです。共産党にかぶれた先生方は過去の日本人、過去の日本兵、過去の日本軍が悪かったというふうなプロパガンダをしたがる。過去の日本人が勇敢に戦った、全く卑怯ではなかった、そのような論調にはかなり反対してまいります。